韓国では、インチョンとキョンギドの四分市などに続き、ソウルでも水道水から幼虫から出てきたという通報が次々と来ている中、今度はプサンでも幼虫による通報が寄せられたことで、関係当局が動き出した。プサン市場水道事業本部などによると、京プサン地域のアパートと住宅の洗面台や浴槽などに溜めた水道水から幼虫が発見されたという通報が11件寄せられた。通報のあった11箇所を対象に上水道事業本部が調査をした結果、蚊の幼虫、ハエの幼虫、糸ミミズなどが実際に確認された。ただ幼虫が確認されていないところもあり、この場合は貯水槽、台所のシンクの下水溝などから幼虫が発生したものと、上水道事業本部は推測している。梅雨により、温度と湿度が高くなっているため、蚊が生息しやすい環境が作られ、貯水槽、家庭での水タンク、下水溝などから幼虫が流入された可能性が高いとみている。